では無頼の徒御者はせんぞ。越後生まれの格兵衛氏、早い。お目通り。老中水野越前を討つのは俺がやる。弥彦屋の油蔵を焼き払う役には俺。積もる恨みをその身の吉に晴らすつもりで江戸へ来たの。はい。だが女の細腕でどうやって。近づくことさえできましたなら。旦那、お目通りが片上がされたらしいです。天下のご政道のためにお主の力を貸してくれと申しておるのじゃ。素直にその場から離れてもらおう。眠り教習、さすがに頭のいいところを見せる。よくぞここまでたどってきた。江戸在住184万人の一人として、俺は断じてお主らの暴挙を許さん。おけい。ついでにその物騒な脇差しも預かっておこうか。非常に理不尽を働く輩は理事局職は問わんぞ。行くぞ。